月初めまで台湾宜蘭県の南方漁港では朝早くから多くの仲買人が魚市場の競りに集まり、取れたての魚を仕入れようとしています。この生きのいい魚は多くが釣魚台列島の周辺海域で獲れたものです。这次就是鬼头刀李安导演在少年拍的电影里所出现的飞舞。今有协定海域里啊，这台湾给盖安心吗呢？漁民が口にする協定水域とは、2013年4月10日に中華民国と日本が調印した対日民間漁業取り決めが適用される水域のことであり、この取り決めは経度緯度などで相手側の法令を適用しない水域と特別協力水域を確定し、北緯27度より南、日本の八重山諸島および宮古諸島より北を取り決め適用水域と定め、台湾の漁民がこの水域で日本の巡視船に干渉されず自由に操業できるようになりました。これは対日間の漁業交渉の重大な進展であるとともに、双方の40年余りに及ぶ漁業問題の解決の一歩となりました。また同取り決めは双方の釣魚台列島の領有権主張には影響しません。所以在这也感谢到咱政府这次大力来促成这个台日渔业协定的这个协议。対日漁業取り決め締結のプロセスの中で、中華民国政府は常に領有権を守り漁業権を保護するとの立場を堅持し、決して領有権を漁業権に変えたものではありません。このため取り決めの中に面積条項を書き加え、台湾の釣魚台列島の領有権と海域の主張を確保しています。対日漁業取り決めの調印後、台湾の漁民が干渉を受けずに操業できる水域は台湾本島の2倍以上、7万4千平方キロメートルに達しました。そのうち暫定七宝線を超える紫色の3つの新たに増加した水域は4530平方キロメートルで、台湾漁民にとって年間漁獲量の増加が見込まれます。釣魚台列島は台湾の北東の東シナ海にあり、5つの無人島と3つの岩礁からなり、総面積は約 6.16 平方キロメートルで、行政区は台湾の宜蘭県に属しています。釣魚台列島は火山島で、台湾北部の大東山山脈の海中に伸びているものが突き出た部分で、台湾の北東にある貨幣所、綿花所、高架所と地質的につながっています。釣魚台列島は台湾漁民の伝統的漁場であるほか、薬剤師が漢方薬を採取し、漁船が台風の時に一時避難したりする拠点でもありました。歴史上、釣魚台列島は中国人が一番先に発見し命名使用していたことが分かります。釣魚台の最古の文献は1403年の航海案内所順風曹操でした。1562年の中海図編には明の時代の要塞だったと記されています。また鄭春光日本一巻には釣魚所は小島の小島であるという記述があります。小島とは明朝時代の台湾の別名、つまり釣魚台は台湾に付属する小島だったのです。1683年、時代が清朝に変わった時、台湾を清の版図に組み入れました。当然のことながら釣魚台列島も清朝の版図に組み入れられたのです。琉球諸島との間には沖縄トラフがあり、歴史的に清と琉球の自然の海の境界線となっていました。清朝時代の記録によると、国水港と呼ばれた場所が2つあり、1つ目の国水港は台湾海峡でアモイとボウコの間です。2つ目の国水港は臨海の東、台湾の関美諸と沖縄の久米島の間で、
今日の沖縄トラフにあたります。真の支流旧録には臨海の東の国水港が中外の海と明確に記載されています。つまり中国と琉球の国境だったのです。清朝の作法師周敦が1756年に書いた琉球国史略の中で琉球について、周りはすべて海、海面は西に国水港と滨南の海域の境を隔てていると述べています。また前任の作法師が記載した公の義を等に中外の海なりの句を受け継いでいます。釣魚台列島における各島嶼はいずれも中国と琉球の間の国水港の西にあり、中華民国に属する海域の島嶼です。1808年に琉球に作法師として派遣された蔡琴は、自身の私文集東英百英に航海八英という詩を書いています。その中の一首である国公用には、大海は中外なく混然と一つの公を書くと書かれています。蔡琴とともに副詩として派遣された非師匠も詩集一品集で国公用という詩を読み、その詩名の上に中外分海挙という注釈を加えていました。清の時代の最高学府である国史館で教鞭を取っていた韓聡が、清朝乾隆年代に出版した琉球留学見聞録の中で、国水港は中外海水であると明記しています。今天的冲绳县立博物馆有一幅列为指定画材的珍贵画轴，叫做《奉使琉球图》，是由清代的朱鹤年所画，是描写册封使周璜在1756年出使琉球的情景。画轴里面总共有20个景，其中一个叫做《午夜过沟》，里面就将中柳之间的黑水沟以界限的方式画出，别具意义。1871年に出版された十三福建通史には釣魚台が明記されており、カバラン町の管轄となっています。カバラン町は1875年に宜蘭県に改められました。約200年前、日本の歴史文献である三国通乱図説には、中国の領土が赤と黄色で描かれ、琉球が茶色で描かれていました。地図上の釣魚台列島は、当時の福建、広東、並びに法華書、貨幣書と同じ赤で描かれ、一方で琉球の36島は茶色で描かれています。このように、江戸時代の日本の歴史文献からも、釣魚台列島がそもそも我が国の領土であることが説明できます。このほか、1722年にフランスから来た宣教師のアントワーヌ・ゴービルは、中国から琉球に派遣された作法師徐宝光の駐山電信録や、北京駐在の琉球使節の談話をもとにした回顧録を1758年にイエズス会伝教師書簡集で発表しました。地図には釣魚書、交尾書、石尾書の闽南語のフランス語訳がそれぞれ記載されています。我が国の釣魚台列島がどうして日本人から尖閣諸島と呼ばれるようになったのでしょうか。それは1843年、イギリスの艦長が北小島を見てピーナクルと命名し、1900年に黒岩久志という人物が尖閣列島と翻訳したのが現在まで使われています。日本は文字表記において尖閣列島が釣魚台列島であることを意図的に隠そうとしています。1879年、日本が琉球諸島を併屯して以来、釣魚台列島についても1885年に上陸調査し、
国標を建てようとしました。ところがその年9月6日の上海新報が台東慶新という見出しで、台湾北東の海の島で最近日本人が日本国旗を立てて占拠しようとする動きがあると警告しました。日本第一个登岛利用钓鱼台 的人古贺城上，古贺城上当年也问了，说这个岛屿啊是不是我们日本国的。日本的外相井上新回复的时候用个密件，他当时的回复是说不要动这个东西。为什么？因为他讲这个动这个东西啊，恐招致啊日本跟清国之间的这样的一个外交问题啊。井上新的回复啊，就可以证明了我们所主张的就是钓鱼台这地方，日本人也知道这不是一个无主地啊，哦，它是个无人岛，哦，但是它绝对在历史上它本来就是这个台湾的一部分。当時の外務省は1885年10月、内務省に機密文書進展38号で国標の設置について他日の機会に譲る、官報や新聞に掲載する必要はないと建議しました。1892年、当時の沖縄県知事から海軍大臣に送った手紙には、釣魚台列島は調査・未採の当初であるため、海軍の開門艦を釣魚台列島に派遣して実地調査を行うことを要求しましたが、海軍は季節険悪のためを理由に派遣しませんでした。日清戦争の開戦3ヶ月前、沖縄県知事が1894年5月機密文書の中で明治18年以来実地調査はしていないと指摘しています。これは日清戦争が8月に勃発する直前、明治政府の最後の釣魚台列島に関する文書です。これは1885年から1895年まで明治政府が釣魚台列島を再三にわたり調査したという事実がなかったことを証明するものです。所以日本要想强调钓鱼台这是无主地，然后日本采取先占，这件事情在国际法上面是没有办法成立的。日清戦争が1894年8月1日に正式に開戦すると、日本軍は破竹の勢いで陸上と海上から攻め込みました。9月17日には日本の連合艦隊が清朝の北洋艦隊を倒しました。そして11月22日、清国軍の軍事拠点である旅順が陥落しました。この時日清両国は日本がほぼ勝利を収めたことをはっきりと認識しており、日本は南進政策を開始したのです。日本の当時の外務大臣は11月に伊藤博文総理に、この時期に陸海軍を活用して山海艦、台湾、伊海英へ侵攻すべしと建議する書簡を送りました。そして伊藤博文は12月、伊海英を突き台湾を攻略すべき方略の作戦意見書を提起し、南進政策を展開。日本政府は釣魚隊の沖縄県編入にも秘密裏に着手しました。1894年12月、当時の内務大臣は外務大臣に宛てた機密文書密別第133号、久場島、魚釣島へ諸葛標高建設の申請を提出しました。その中で当時と今日では事情も異なることから、外務大臣と協議の上、機密文書進展第2号の返信書簡の中で密別第133号に同意しました。一个月后的1月14日，日本透过秘密内阁决议，将钓鱼台跟黄屿片面编入冲绳县。其实在此前一天，也就是1月13日，日本的大本营也决定编成澎湖攻略部队。很明显，明治政府的南京政策是经有全面性考量的。日本最终可以取得台湾、澎湖跟钓鱼台列屿，都跟甲午战争有直接的关系。明治政府は清朝が日清戦争に敗れると見るや、
1895年1月14日に内閣の秘密決議によって中魚台列島に国標を建てる許可を沖縄県に与えました。秘密の内閣決議であったため、当時の通常の手続きである天皇の勅令または政府による交付は行われず、外部の人はこれを知る由もありませんでした。実際には1969年琉球当局はようやく標柱を立てたのです。日本は長魚台列島を盗み取った時、海陸の戦場で決定的な勝利を収めていました。3ヶ月後、陸王省北洋大臣を派遣して日本の伊藤博文総理大臣と下関条約に調印し、清朝は台湾本島とそのすべての付属島し及び澎湖諸島を日本に割譲しました。马关条约签订之后，我们把台湾全境，包括台湾的所有的附属岛屿，都割让给你日本了之后呢，那自然的清朝在那个情况之下，也没有办法再跟你去这个据理力争钓鱼台。哪怕那时候的这个清朝知道你这个窃占了钓鱼台，清朝也没有办法再回过头来反驳你的这样的一个窃占的行为。下関条約が調印され、日清戦争が終結。2ヶ月後、日本の小型津四郎は日本政府に長魚台列島の租借について申請しました。小型津四郎の履歴書の中には、明治27年8年戦役は終局し、広告対象の結果台湾島は帝国の版図に帰し、尖閣列島もまた我が所属たると明確に記載されており、古賀辰四郎のような最も直接的な当事者でさえ、日清戦争によって日本が長魚台列島を取得したと認識していたのです。甲午战争结束后的日本官方文献也将钓鱼台来历说得十分清楚。今天现存于冲绳县立图书馆有一本冲绳县水产官员在1913年编纂的宫古郡八重山郡渔业调查书，它里面就提到古贺要开拓钓鱼台向政府申请租借的情形。它里面就提到，当时由于其境遇不甚明确，亦不清国所属之说，因此迟迟不见政府处置。适逢日清战役，依其结果，台湾侵入我国领土，该岛屿之领域也随之明朗。很明显，当时古贺氏本人以及冲绳县水产官员对于钓鱼台的来历有一致的认识，也就是日本当时是因为甲午战争战胜而取得钓鱼台列屿。日清戦争の開戦から下関条約の調印まで関連の歴史的文献を見ると、日本が日清戦争によって長魚台、澎湖、台湾を取得したことが明確に証明されています。日本の軍閥による対外侵略は長魚台列島を盗み取った後もとどまるところを知らず、1937年には日本軍は盧溝橋事件を引き起こしました。1941年中華民国は正式に日本に宣戦を布告し、下関条約を含む全ての日本との間の条約、協定、取り決めなどを全て無効とする宣言をしました。1943年に中米英三国が共同発表した海路宣言には、満州、台湾及び澎湖島のごとき日本国が清国人より当主したる一切の地域を中華民国に返還することにありと明記されました。1945年に中米英が共同発表したポツダム宣言第8条には、海路宣言の条項は履行されなければならないと明記されました。そして同年9月2日降伏文書で、日本はポツダム宣言を受け入れ、台湾澎湖を中華民国に返還する海路宣言の条件も受けることに同意しました。9月9日中華民国は南京で日本の降伏文書を受け入れ、10月25日に台北で降伏式典が行われ、台湾澎湖が中華民国の領土に復帰し、
釣魚台列島の主権も1895年以前の法的地位を取り戻しました。1952年4月28日、中華民国の楊厚朝外交部長と日本の代表が台北賓館で中日和訳日華平和条約に調印し、中日間の戦争状態の終結を宣言しました。日華平和条約第4条には、日本は1941年12月9日以前に中国と締結したすべての条約、協約、協定を無効とすることを承諾しました。それらの条約の中にはもちろん下関条約も含まれます。その後、中華民国政府が国連に登録の手続きを行いました。カイロ宣言、ポツダム宣言、日本の降伏文書、日華平和条約から、日本は台湾を中華民国に返還しなければならないことが確認できます。同じ法的理論から、台湾に付属する島嶼である釣魚台列島も台湾と一緒に中華民国へ返還されるべきであることは明らかです。釣魚台基本上是属于台湾的一个附属岛屿，而中华民国拥有台湾，因此呢，在这一种法律关系的连结之下，中华民国政府当然拥有对于钓鱼台的一个领土主权。日本は清朝と下関条約を締結する前に、すでに釣魚台列島を盗み取り、その後1900年になって釣魚台列島を尖閣列島と改名し、1969年5月になって国標を立て、釣魚台列島が中国固有の領土である事実を隠そうとしました。連合国は日本の沖縄県が管轄する尖閣列島が、すなわち中華民国に属する釣魚台列島であるとは知らず、サンフランシスコ講和会議において戦後日本が台湾を返還する際、釣魚台列島が琉球諸島とともにアメリカの信託統治に置かれることになったのです。しかしながら、国際法的には領有権に影響するものではありません。1971年、アメリカは釣魚台列島の施政権を琉球諸島と一括して日本に引き渡すことを決定しました。中華民国は直ちにアメリカに厳正なる抗議の意を示す書簡を送付しました。一方、アメリカ側は我が国に紹介した際に、アメリカは釣魚台列島の領有権問題に関していかなる立場も取らないことと、アメリカは釣魚台列島の施政権を日本に引き渡すだけで、中華民国の釣魚台列島に対する領有権主張に何ら影響を与えるものではないと表明しました。中華民国外交部は声明を発表し、釣魚台列島は台湾に付属する島嶼であり、中華民国の領土であるとの確固たる立場を改めて表明しました。1971年6月17日、アメリカと日本との間で沖縄返還協定が結ばれましたが、国内外では釣魚台を守る運動が今でも熱心に続けられています。2012年の9月、58隻の宜蘭周防の漁船が高波を恐れず、台湾の海岸巡防所の艦船に護衛されながら、釣魚台から 2.1 海里の地点まで前進することに成功しました。希望政府持续来和国际发声，让我们知道这个渔场是我们中华民国的。2012年9月、ノーベル文学賞作家の大江健三郎氏は日本の民間政治団体を代表して声明を発表し、当時の清が最も弱く
外交的主張が不可能であった中での領有であった。日本は自らの歴史問題について認識し反省しなければならないと指摘しました。主権は分割できないが資源は共有できる。中華民国の馬英九総統はこの理念に基づき2012年8月5日日華平和条約発効60周年の記念日に東シナ海平和イニシアチブを提唱しました。馬総統は関係各方面に対して対立を対話に変え領有権争議を棚上げし話し合いを通じて東シナ海行動規範を構築し海洋資源の共同開発を進めるよう呼びかけました。これに対し多くの国際メディアおよび専門家が馬総統の理念を支持しています。 The principle that President Ma has laid out is a good one. We are nowhere, as far as I can tell, we're nowhere near resolution, not about sovereignty. We're not going to get to resolution of sovereignty, but to how to get to some stable situation. Well, I welcome, of course, this peace initiative because the East China Sea, in my view and the view of my many colleagues here in the European Parliament, is very clear. This sea must be a sea of peace and cooperation. First of all, about President Ma's initiative, the fundamental principle being that this issue should be resolved peacefully, through agreement, through negotiations, I cannot welcome more. I entirely agree to this principle.ギランの南方欧漁港のそばにある南天宮というマソ廟は台湾周防の漁民の信仰の中心です。南天宮には世界最大の黄金のマソ像が祀られています。このマソ像は純金で作られています。地元の漁民はマソ様のご加護と政府の支えがあれば希望に満ちた漁場が開けると語っています。应该是爱甲百年来的咱的传统渔场会当甲摕倒转来，这是咱最终的目标。所以希望咱共同来拍拼，钓鱼台是咱的，咱来甲拍拼，来甲争取倒转来。地理、地質、歴史、利用、国際法のいずれの面から見ても、釣魚台列島は中華民国の領土で、台湾に付属する島嶼であり、台湾とは切り離すことができないことが証明できます。中華民国政府は引き続き断固として主張し、釣魚台列島の主権を守っていきます。